どうもどうもこんばんは。いかがお過ごしですか。今日もですね、ようやく少し慣れてきました、シャークバーの方にね向かっていきたいと思っております。バイクもねインドライブの方だいぶ慣れてきましたので、スイスイ移動ができてきましたから、だいぶ行動半径が広くなってきますよ。これから楽しみにしてください。チェンマイのですね、内堀側と外堀側全く顔が違うように私は感じられます。皆さんいかがですか。内側は本当にね、観光客向けなのかなというところ、それから、またこの後はねちょっと南の奥の方にまた後でね撮影の方行くんですけど、こちらの辺りもねまあまあファラの方たくさんいらっしゃるんですが、でもまあやはり観光客向けではないのかな。地元の方に密着されてるシャークバーとかね、ヨークバーとかってたくさんあると思うんで、そのあたりまだヨークバーの方は行ってないんですけど、まずはね私の先日で、とにかく一つのお店にね何回も通うことというのでやっております。ホテルからシャークバーまではねこんな感じのイメージです。結構ね歩いても行けなくはないんですけど、歩くとちょっと遠いかなというところですね。あと雨が心配ですというところです。だいぶ慣れてきましたので、今日はカメラをね、彼女に、撮ってもらいます。彼女がねみーちゃんって言ったかな。今日はビールを3本で1本は昨日の残りです。でこちらはですねだいたいビール1本70バーツ で3本とかでやるとね、なんかスペシャルみたいな感じでちょっと安くなるようなやつがありますよね。だからこれで飲んで、で女の子たちのドリンクというのは基本的にございませんので、みんな、みーちゃん以外は大学生だと思います。21歳の大学生なので、でもお酒はねビール好きみたいで飲んでますから、お友達になるプラス語学勉強みたいな感じでねタイ語の話をされたりとかっていう分には、タイの学校に行くよりもこちらで話した方が、得なんじゃないかなと思います。お支払いはねだいたいこの日でも、290バスとかそんなもんでしたよ。こちらのねシャークバーには4回ぐらいもう通ってるんですけど、1回もね女の子からドリンクの催促は来てないですね。基本的にあんまりこの今私の前にいる子はビール好きじゃないんですけど、それでもねなんか無理してビール飲んでるみたいなので、本当ねいいお店というか、良心的なお店なんじゃないかなと思います。私がね初日の1日目なんかパッと来たあれですけどね、外国人ですけど、それでも非常に対応よくしていただきました。こんな感じでダンスする日はですね、これ毎日踊ってるわけではなくて、この日前後の時に女王様のね、誕生日がありましたので、そんな感じでイベントみたいな感じでわざわざ多分ねこの方を雇ってるんじゃないかなと思います。別に彼女を見に来てるわけじゃないんですけど、この前にいる子はね非常に可愛らしくて、彼女はビールがレオビールが大好きだということで、この後一緒にまたね、焼肉を食べに行く映像が流れるんじゃないかなと思いますので、ムーガタと言ってたら、浴衣シャブに行こうということで、浴衣シャブに行かせていただいております。まあこれはねお見苦しいと思われる方もいらっしゃるかもしれませんけど、タイの文化の娯楽の一つで、もちろん日本でもね歌舞伎町だとか、六本木行けばダンサーの方が踊ってますよね。ということはダンサーという仕事がねきちっとあるんですよ。そこをご理解していただいて、見ていただいて、で逆にこの男の子たちいますよね、彼らも毎日見てるわけではなく、こういったお店もね、パタヤみたいにねゴーゴーバーがたくさんあるわけでもないし、チェンマイで見てないのでね多分1軒とか2軒あったとしてもそんなレベルだと思いますから、非常に珍しい、映像なんじゃないかなと思いますので、女性のね視聴者の皆様でうんと思われる方いらっしゃるかもしれませんけど、文化の一つとして、見ていただければなと思います。本当にね珍しい、チェンマイでは珍しいんじゃないかなと思います。でパタヤとかと違って、ここでのいろんな交渉全くございませんし、女性の方をね連れて出すっていうこともお金払ってフェイバーするってこともないのでね、
非常にね健全じゃないのかなと思います。まあ、物足りない方はねぜひあのパタヤもしくはバンコクの方で遊んでいただければと思います。こちらだからねお金そんなに使わないですよね。1本例えばビール1本70バーツで、まあ、氷代だけはねセット料金に入ってまして120バーツぐらいだったかなと思いますけど、そんな感じで飲んで、ペロッとね1時間ぐらいで帰ってもいいですし、でもねすごくね楽しいんですよ。彼女たちも、やっぱりね英語専攻してたりとか、あと韓国語をね学びたいとかって言ってましたから、やっぱり外国人とね、触れ合う機会っていうのも、大切なのかなと思いますし、これはねお互いウィンウィンなのかなと思います。で、まあ、気があってねご飯食べに行こうよみたいな話になれば、食べに行けばいいだけの話であって、周りにいる、ね、若い男の子たちもそんな感じでね、自由恋愛をここで楽しんでるんじゃないかなと思いますので、どうぞ皆様もお越しいただければと思います。そして今日も夜は更けてまいります。深夜になればなるほど私の自転車は今日もフラフラフラついております。でもね非常に治安がいいんじゃないかなと思いますし、今のところねおかげさまで雨に夜当たってないですね。これパタヤにいるとなぜかスコールだらけなんですけど、チェンマイではなんか僕が来る前までは雨降ってたということだったんですけど、珍しく晴れ男になってるんじゃないのかなと思いながら今日この頃でございます。夜はですね、こうやって毎晩飲み歩いてもそうですね1000円から1500円ぐらいで飲めるので、パタヤにいると多分10分でなくなっちゃう金額になるんじゃないかなと思いますから、そう考えればめちゃめちゃやっぱり安くですね、のんびりと、滞在されたい方は、非常にチェンマイ向いてるんじゃないかなと思います。例えば初日のね、バカラなんかは、実際に僕はねあのぐるって回って出ましたけど、テーブルに座ってビール1本頼めばその1本でも多分200バーツぐらいになっちゃうと思うので、そこでもう800円ぐらいですよね。でそのうち女の子があの1本ちょうだいっていうふうに来ますから、そうするとまた200バーツとか250バーツとかになっちゃうと思うので、このね8月の台風の時期、それから地震が嫌いな方なんかはね、この8月にこちらに来られて、のんびり滞在されてもいいんじゃないかなと思います。いかがでしたか。今回は、シャークバーをね、中心に、映像の方をお送りしました。なんとなくお店の雰囲気分かっていただいたかなと思いますので、次回はですねまたちょっと郊外の方に出て、大きな地元の飲み屋さんの方で、撮影の方をしてみたいかなと思いますので、よろしくお願いします。それではチャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。